昨日長谷知事のお許しが出て、今朝、10時49分に金沢駅に新幹線に着きまして、もう1時間ちょっとでこの七尾市まで来ることができました。ここは実際に作業していらっしゃる建設会社の、社屋の一つでございます。私は皆さんご承知のようにエネルギーの担当もしているので、石油会社のタンク、ガソリン会社、ガソリンスタンドですね、もう8割は復旧しているんですが、タンクの修復確認等をやっていらっしゃる会社さんの、作業用車で、こちらまで、来ております。また富山でここから遠くないところにしっかりした倉庫を持っている会社さんが、今一番必要とされている、簡易トイレを何千持ってらっしゃるので、それも一緒に、今企業団体でないと被災地入れないものですから、今ちょっと冷たい雨が降ってきましたが、これから市長と打ち合わせし、今回の目的であるもう早いうちに非常に痛手を受けている和倉温泉の状況を見て、金融情勢を聞くということでやってきました。どうぞよろしくお願いします。前回と片山先生です。復旧のためにいろいろ動いている方たちが、はい、金沢方面から皆さん来られるんですけども、そうですね、ここには和倉温泉があるので、はい、和倉温泉もかなりダメージは受けてますけども、いや相当と聞いてます、はい、宿泊するっていうところでは修繕すれば宿泊できるような施設もあるので、はい、そこを拠点にしていただくことによって、奥能登に行くそのスピード感っていうのが全然変わってくると思います。はい、あとは道路のインフラがちょっと悪いので、そこは早急にこう直していただくことによって、はい、奥能登にスムーズに行ければ奥能登の復旧も早くなると思いますので、その辺は国とか県とかにも要望はしています。で、幸いなことに今全国の三尾さんに呼びかけたところ、物資はかなり、集まっては来ているので、地元の運送業者さんとかの協力も得ながら各地域に運んでいっている状況です。ただ今避難所となっているのがやっぱり学校が多いので、学校は来週本来始まりますからね。そうですね、水が通らないと学校も使えない状況にあるので、今教育委員長とかと話して、教育長とも話しながらですね、いつの段階で学校を再開するかっていうような問題、ここには受験生もいるので、その受験の問題とか、そういうような学校関係の問題っていうのがあるのかなっていう、あとは今そのここを拠点にするために公共施設とか、どういうものが使えるかってことを今ちょっと整理をして、その先をちょっと考えながら動いているところです。はいはい、あとちょっと避難所の関係で言うと、はいはい、やはり、こう限られてるスペースでいるので、だいぶこう感染症が出たりとか、お年寄りが多くてちょっとこう精神的に泣いてるかなっていうようなところがあるんで、そういうカウンセラーが必要かな、これ今後必要なんじゃないかなっていうふうに思ってます。まず持ってきております。助かります、トイレ。こちらの会社は郵政の頃から100年倉庫やってる会社で、近いんですよ、富山だけどお宅に。これどうしましょうか。これから私たち旅館とか言いますから、そっちへ持っていくか、ここに全部置いとくか。じゃあここに置いていただいて、で、あとこちらのお好きなように、配分しますので。じゃあ持ってきてもらって。はいはいはい、お疲れ様。どう頑張ってよ。こんにちは、どうも。あ、素敵。絶対大丈夫だからね。ありがとうございます。先生、市長の話聞いてどうでした？いや、冷静でしっかりされてて、明るい感じの方だから、それが決め手ですよ、よくこうって。はい。一緒です。4箱、トイレです。はい。いろんなとこから物資届いてるんですね。ここまでは物流拠地危機になり得ますからね。金沢だけだとやっぱりいざという時にあらゆる被災地に割り情報に行ってますので、ありがとうございます。すいません、はい、ありがとうございます、金融機関から単純に言えば、もう債務超過ばっかりで、今後のその回復の見通しがなかなかつかないこともあるので、融資ができない状況になってしまいます。そうですね。我々も事業承継ということで力を入れてたんですけども、正直じゃあどのぐらい将来的な可能性があるのかみたいな話が当然あって、その全部は正直救えないなとは思ってます。
そもそもご本人がもう諦めてらっしゃる場合があるので、それをでもこういう可能性はありますよってことはお知らせするところまではやりますが、はい、そこから先に全部じゃあご相談いただいても救えますとは言えないっていうところもありましてですね、まあ、旅館の話ももちろんそうなんですけども、ここの、まあ、身の回りの生活サービスをされる、まあ、そういう、まあ、お弁当屋さんとか食事出すところとかも含めて全てさっき申し上げたように、まあ、奈良だけでも昭和25年からずっと減ってるので、うん、そこをマーケットが広がるっていう見通しが できれば別なんですが、問題はだから産業がなかったら作るしかないですよでしょ、はい、それが政治なんで、茶谷さんがに私言ったんですけど、和倉温泉が七尾市の経済的な位置が強い位置がまあ大きいですよねと、うん、まあ、サービス業中心ですよね今となったと、農業の町ではもはやないわけだから、ここがもうやめるとか継がないとか言ったら大変なことになりますよ、分かりますかって言ったら分かってますと、非常に危惧してますって言ってましたよ。でこれから行くけど建物にもひびが合ってるわけだから、じゃこのひびが合ってるのをこう抜本的に改善するには借金しなきゃなんないですよね。じゃあ誰が貸すのかって問題があるから、それはだからもう大きなプランを書いたことにしてこうやるしかないですね。なんかこの能登半島観光再建支援機構かなんかにしてね、でそのファンドで種銭を半分ぐらい国が出して、そういう形で、まあ、こちら相当市長も当然そうなんですけども、そういう観光なり人の交流って先ほど申し上げた、まあ、定住人口はむしろそれができたら一部の人が住んでいただければありがたいなぐらいの感じでお考えで、まあ、そこは共通してるので、はい、商工会議所の回答は、まあ、杉尾っていう食品会社の杉尾さん、そう、はい、その方も完全に同じことをおっしゃってるんですよ、うん、観光がこの地域の一番であるんだと、うん、したがってそれを支えるための一次産業はもちろんいるんだけども、うん、観光がメインだっていうふうに杉尾さんでさえそうおっしゃってるので、うん、村市長も、まあ、みんな意見が一致してるんですね、うん、頑張ってくれって言ってください。 あこれだ、はい、あ立派な、うん、いやこれ去年の5月にもここでは来るはずだったんだよ。ここにちょっとみんな下を気をつけて、ここ感じで、あで卓球場なんか見てもらえるの、ここ開け、いいの歩いて、はい、開けますよ、はい、行きますよ、ね、暴れてるわ、うねうね、中もうねうね、はい、中もうねうね、あで、まあ、風呂に行けば風呂は大丈夫だ、あそれは不幸中の幸い、危ないので足元を、はい、これじわで、じわで、これじわでです、ここで見てください、国土交通省さん見に行きましたけど、はい、もう全部倒れて海の中、全部みんなが全部、あ見てください、あれ護岸堤防が倒れて、でここもじわですごいね、はいはい、カパッとこう口を開けたようにかみ出しちゃったり、はい、多いですよ、はい、これってなんか傾いてない、傾いてます、ここもひどくて、カウンター見てもらったら分かるんですけど、カウンターがすごいな、ね、これすごいですね、割れ方が、ああこれもまたこの津波のところが剥げたんだ、これもね、本震の時にひびがなかったんですよ、なかった、余震で入ってきた、それはね、結構多いパターン、これ止まってた人がみんないたわけでしょ、いた、いました、いました、満員に近かったわけだよね、そうそう、よく逃げたね、みんな、だからそれも奇跡すぎて、いや、あなたたちが立派なんだよ、うん、だってこれ倒れてるし、はい、これで誰も重症の人がいないんだから、うん、すごいよね、日本人って、いや、すごいです、ね、うん、だこの辺、このぐらいバンって下がっとるってことだよね、そうだ、こっちが下がったの、そっちが上がったの、いや、こっちが上がったんですね、上がったの、上がったんです、ここはそんな下がってはいないです、これ鉄筋、ちょっとそうね、鉄筋ですね、なるほど、こういう不傷な部屋を使って泊まってもらえるように、廊下の動線とかだけちゃんとできれば、あー本当だ、綺麗だ、使えますね、全然使えるとこもあるんですよ、全部で何室あるんですか、こちら58だから半分以上使える、もっと使えるか、まあそうです、その廊下を通れるようにきちんとして整備で、水が来ないとダメだ、でも、うん、水が来ないとダメだです、相当ダメだよ、
この町全体が出てますので、あと飲食店もみんなダメです。だいたい雇用人数ってどのぐらいいると思われてるんですか？どのぐらいですかね。その旅館街で2000近いんじゃない？近い。いや、うん、最大の産業だな。うん、5000人超えます。それが全部先生ストップしてしまうんですね。仕事がないんですね。お年寄りの方もみんななくなる。僕らね、安心させるためにね、あのフライングで今瞬間的にはいいんですよ。うちの社員にも雇調金また出るように頼むから、うん、大丈夫だぞってなことは言ってるけど、出なかったらこれはいいけど、うん、全部この辺の問題、自分たちの問題を書いてくれたんですよ、彼らが。こうやってだから、その資本増強しかないと。この分が全部過大債務になって、それが今回の震災でひどくなってると。今のいわゆるそのレッツゴーローンでは、その条件的に言ってもこれを全部補うことは無理なので、これをしないと無理だろうと。とにかくここが基地ということで頑張ってください。はい、はい、あのだから綺麗にしちゃった後に見てもしょうがないですからね。それであの我々5箱分の簡易トイレを持ってきたんですけど、市長が全部それ引き取るって言ったんで全部市役所に置きましたから。すいません、目からやっております。ある程度あるものについても品ありますね。お肉とかも全部ありますね。市場は空いてるのかな。まず金沢の市場は全然普通に空いてますもんね。そうですね。今日は、昼から一日、能登半島地震のおそらく復旧復興の拠点になる七尾市訪問させていただいて、市長ともお話ができたし、あの私は被災地に割に早い時期にいつも入るんですけど、そこで思うのは人間って弱いようで強いねってことです。でその地域をどうしても復興させたい、ここに住み続けるしかないという方がいれば必ず復旧復興はできますんで、私たちはそれを応援するということに尽きると思います。また能登という戦略的な拠点を考えると国家ビジョンも必要です。以上、頑張ります。寄付はいろいろなところからお話を送っております。あの全国の我々自民党の支部も寄付を募集をしておりますが、まあ、詳しくはこちらへ送ってください。どうもありがとうございます。